ね、でっちよかんとね。びっくりした。いや、いい値段したから。あちゃー。風が強い。何？焚き火無理だね、今日。焚き火なしでやろう。まあそんな日があってもいいか。ああ、おやすみ。
レクターはあるけど、そうだから私ここを最初難色を示したのよ。大丈夫かなって。でもまあ大丈夫かな。あれ、私時計どこ入れたっけな。あるじゃん。風でさ、このせっかく測ってきた小麦粉がさ舞うんじゃねって、そういう期待はしていかんよね。よし、いいよいいよいいよ。今んとこ待ってない。よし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 、グッとグッと。オッケー、よきゃー。安定だった。そうか。いや、これ私どんだけお好み焼き作る気だろうな。思ったより多いぞ。ないな。うまいこれ。うん。ダウンシーナまた後で仕上げ。生っぽいかなちょっと。
いやいいね。やっぱりやめようか。後にしよう。はい、匂いテロの時間。では琵琶湖に乾杯。あ、うまいねこれ。微炭酸だね、もらったやつ。激炭酸っていう割には微炭酸でもいいや。うまい。うま刺すか。はい。おお、汁が垂れる。うまっ。あ、やばいこれ。違う違う。でかいから事故しか起きないんじゃないこれ。また事故のような気がしなくもない。せーの。おっしゃー。ちょっとこぼれたけどいいんじゃない？世紀の瞬間見てなかったね。ひっくり返ったよ。いや、それはしょうがない。いかんやつかも。うかうかしとったら、うわー、敵が焼けとる。焼けてはいるね。いいんじゃない？よし。熱いかな。お、いや、これ予想に反してうまいよ。よかった。味噌なんだけどちゃんと最後の醤油が効いてる。あ、ありじゃんこれ。酒飲みの気分だなこれ。
けじゃないのにね。そう、向こうやり始めたんだと思うよ。いや、それよりも私の、おー、ちょっと待って、いい火力が強い。すいません、外のガス使ってからな。いつもより火力が強いかもしれない。よし、やばい。あ、嫌な予感。せーの、あ、頑張って。あー、やっちまった。火力が強すぎた。ごちそうさまでした。
れてた。ごちそうさまでした。では掃除ちょこっとだけ。あとは家でやります。